できるわけないだろ。なぜだ。君はすでに飛んでる。なあ、いい。最後にいいことを教えてやろう。私の真の名前、その下の名はボートだ。ボート。では他のみんなは多分生きてはいると思う。生体反応は5つあるから。テアラは逃げたみたいね。クソ、瑞希ちゃんしっかりして。キズナッチどこにいるんだ。返事をしてくれ。キズナッチ。爆炎は私が背中で防いだ。だが落ちてきた瓦礫のせいで。キズナッチ、キズナッチ。ミズキ、大丈夫ですか？命に別状はないわ。ただまずいですね。ゲンさん、ミズキちゃんを頼む。僕は伊達さんを。わかりました。伊達さん無事に大好きだもん。近くにいるはずよ。あれ、間違いないわ。伊達さん。ああ、龍騎か。来てくれたのはありがたいが。待っててください。無駄だ。でかい塊、俺のことはほっといて。お前何言ってるんですか。天井を見ろ。このままじゃ二
二人とも織田でもとにかくこいつを持って。相棒、呼びかけてみたけど反応が、機能が停止してる。爆発の衝撃でイカれちまったんだ。直してやってくれないか。機関プログラムはどっかのサーバーに保存されてるが、一応こいつも。雪、最後に一つだけ。最後なんて言わない。いいから黙って聞く。一つ確認したいことがあるんだ。俺は今日お前鉄仮面をつけた怪しげな男が、その時お前はテアラーだって。なぜだ。鉄仮面の男がテアラーだと。もしかして龍騎、お前だったんじゃないか。好きだった伊達さんのこと裏切ったんだ。階段室の扉、まあ、でも罠、用心する。ところでさっき龍騎から電話、情報交換。そしたらもちろん龍騎が、それで用心。ここは我はこのたったさっきもしいや俺は何でもない。いいから行く。誰もいない。ユキ、絆探して。撃て。いいから早くしろ。ダメ、お願いやめ。無理だ、
できない。できるわけないだろ。なぜだね。君はすでに立てこう。まあいい。最後にいいことを教えてやろう。学校の悩み？何ですって？あなた、本当は悩みなんかないんでしょう。あんたふざけてるでしょ。あなた、暇なの？そうなのね。ってことは、割と忙しい。にもかかわらず、なんていうか、どうかしてるんじゃない？さっさと持ち場に戻って、やるべきことをしなさい。それが終わったら、またここに来て、私の暇つぶし、待ってるからね。元気2048倍、アンパンマン！そんなに元気なの？動画の用意が必要なら、いつでも言うのよ。なぜ水っていうか踊ってる場合じゃないでしょ。そういや水木、ソムニウム世界の創この事件を追うなら今後もシンクすることもあるだろう。よければおさらいしようか。大丈夫、もう何度もし何か困ったら手引きシンクに関する前了解。あれ、さて、この机とかでも壁も屋根もないね。その前にソムニウム、隆起のソムニウム世界にあるレイヤー、その3つの面、ああ、そうすれば真相に至らなければし、オッケー。そうだな、干渉できるものは少ないが、パイプ椅子、とりあえず座っ、よっこい、お、水木、ここは何か聞き、龍騎、HB、な、くそ、もう、やめてくれ！アイボ？うん、アイボ、大丈夫？ああ。ちょっと眩しかっただけだ。ん、あの青いのって、龍騎、お前は犯人、犯人を知って
これは反転シンクされている。え、龍騎側の意識が水木の脳内。伊達さんの家。これは。犯人を知ってる。僕は。犯人の名前。どうして僕はこの名前を。侵入経路閉鎖。龍騎の意識を排撃した。もう大丈夫。ああ、どうにかな。通常はシンカー側が対象者の脳内に、なぜか対象者である龍騎の意識がシンカーである。だがもう大丈夫。侵入経路を閉鎖して別のパスから龍騎の脳内にアクセスし。よかった。でもどうしてこんなことが。ここは。そんな。そうか、ここが例の。ねえ、あれって崩落してる途中で止まっているようだ。うん、メンタルロックが増えたぞ。もう一度スキャンを行う。ソニウムスキャン。え、どういうこと。メンタルロックが増えることなの。わからん、私にとっても。あ、龍騎。ダリアボート。ダリア。行ってみよう。囲まれてしまう。さっきの瓦礫手になってる。
り抜けられない。これ隆起なの？ダリア。水木ちゃん、その赤いオーラはまずい。時間圧縮因子の波形が振り切れている。捕まったら時間を消費してしまう。逃げるんだ。逃げろって言ったって。落ち着け水木。あの隆起は影も顔もない。隆起が抱える後悔のイメージから生まれた。ああいう不安定な出会いは現実を見せつ、とびっきりの強い現実を見せつ。これは隆起がってことは反応はないが、おそらく弾。お前弾なんだろ。あ、本当に弾が出た。龍騎、いつまで後悔を引きずるつもりなの？やるべきことをやる。やるべき僕が。龍騎にとってはタマっていうパートナーが。あれ、あの瓦礫。別の意味でもタイムリミット。おい、龍騎。僕は、あ、だて、あとボスも。本当に龍騎くん、何度同じ。そういう半端な正義感しかないようじゃ責任ある仕事も。はい。まったく、窃盗犯を捕まえたわ。泣き疲れたからランチをおごってそのまま気晴らしのドライブって。本当呆れ。こっちのセリフよ。すみません。2週間の謹慎、外出は認めないわ。龍騎、誰だって間違える。俺だってそうだ。AI のたまっころにも、小学生のガキンチョにも、毎日だがな。まあ、自分の正義を曲げなければ。ブレるなよ、龍騎。はい。こんな先輩面してるだて。だてさ、僕の正義って何？これは幻なんかじゃないよ。ああ。ここは慰めてやったほう。水木ちゃん、残り5分だよ。コーヒーでもどうだ？勝手に飲むボスのコーヒーほどうまいものはないな。一つの失敗経験は100の成功体験と。それ誰の言葉ですか？この前ホームレスのおっさんと飲んだ時に教えてもらったの。いい言葉だろ。あったな。また囲まれてしまったな。ダリア。うわ、あのキモい龍騎だ。ああ、さっきのように現実を見せつければ。
エボルバーだ。こいつ。止まれ！止まれって！止まれよ！いや、撃ちすぎ！もう威嚇になっ、じゃあ、直接。エボルバーだ。本当にいいんだな、場合によっては。相棒、そういう時は相手のことをこんに、私の師匠の推し。はい、恨みはないが。伊達さん、許してください。ふん。また出た竜気。一匹。こいつらも対処するしかない。残り4分を切った。学生が履くようなローファーだな。何事もやってみないと。次元爆弾。相棒逃げて。安心しろ。それに何か使え。何かって、ポチッとな。起動したぞ。瑞希、ど、え、ど、ど、龍気に向かって投げて。飛んで。容赦なく吹き飛んだな。あのままだとこっちが危なかったんだし。正当過剰防衛な気もするが。なんだこの感じ。左右が逆になってるぞ。これも龍気の夢の影響なの。もうどこまでもキモいな龍気の夢。残り3分くらいだ。頑張って。龍騎。これは武元ちゃんのお店。あ、伊達と龍騎。大体このクルート様がいかに。おい、飲みすぎだぞ。それに飲むならマーブルに行こう。ここは料理がうまい。僕なんて。まったく、まっ、世話のかかるやつだ。最高。もうすぐよ。うん、怒らないでよ。美味しそう。ピエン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 。泣き方キモ。しっかりしてよ相棒。うわ、すまん。酒じゃ効果なさそう。
これでも食べて。リュウキ、これはこの店の名マムシ風スペースもつ煮込み握りナッツと開脚親父のささやきマンボウボルケーノ仕立てラオチューインパクトだ。さあ食え、どんなに嫌でも困るほど元気が。自分の実力が上司に認められないなんてことはよくある話だ。だがそういうのは自分の実力が足らないわけでも、相手の見る目がないわけでもない。タイミングが来てない。物事には認めら、それが来るまで続けるだけだ。腐らず続けろ、リュウキ。おいバカ、ここではやめろ。トイレ行くぞ。腐らず続けろ。相棒危ない。またうじゃうじゃと。本物の竜気は一気に突っ切ろ。あ、水木ちゃん、残り2分もないよ、気をつけて。ここどこかしら。リュウキ、しっかりしろ。ダリア…ボート、もしかしてあいつなのか。すべてお前の犯したこと。違う、やめろ。お前の未来は…黙れ、ダリア・ボート。お前が…お前が伊達さんを殺したんだ。ダリア…反転シンク。さっきのシンクで私の頭の中。さあ、とぼけないで。いや水木、竜気は本当に知らないのかもしれない。シンクの対象者はソムニウム内の出来事を経験しない。したがってそのことを。だったらあの反転
身隆起の心の奥底にあそれよりももっと下の方にある集合的無意識が隆起、あなたは犯人の知ってたらとっくに捕まえて。さっきのソムニウムには鉄仮面の、あいつが HB 事件の犯人。キャリアボートっていうのは別、ボートの方は6年前、私も大聖堂でも、だ一体どうして、なんでその名前を。それは、それはちょっと龍騎と、ベロベロベロ、もうリュウキの脳内、多数のニューロンに異常な発火を確認。命に別状はないが、しばらくの間はまともに喋ることはできないだろう。なんで突然。原因は不明だ。とにかくこれ以上龍騎を刺激するのは良くないと思う。自力で操作するしかないってことか。瑞希聞いたわ。でも何も聞き出せなかった。おかしなことを聞くな。私が何を見てるかは。誰この美少女、可愛すぎて目玉が飛び出しちゃいそう。目玉ならとっくに飛び出してる。誰も褒めてくれないから自分で言ってみただろ。でもこんな見目麗しい女性、このなんでいつまで経っても素敵な人が私。それは言い寄る男を片っ端。だってみんな興味ない上にしつ。私は伊達瑞希、旧姓は沖浦。会社の経営やアビスの進化も。最近の悩みは体重が増えがちなことと、不規則な生活で肌が荒れがち。それと犯罪を犯すような土底辺と接しすぎて。だいぶ疲れてるようだな。もういいよ相棒。体、その眼球以外のブヨブヨしたところだよ。ああ、これは海藻から抽出した成分でできてるらしい。どこかで遭難して食料が尽きたら食べてもいいぞ。ずっと眼下に収まってると窮屈なんだよ。エコノミークラス症候群にならないよう、たまに外に出て。失礼な、私の左目は伊達と違って。昨夜はあの後医務室に運び込まれたらしいけど、一晩休んで平常心を取り戻したってこと。またどこかで飲んでるんだ。 GPS で居所。うん、いどうす。龍騎くんは現在96年前の爆発事件で負った後遺症を癒す。事件解決のために協力してもらいたいけど、DNA の鑑定結果については。うん、昨夜ピュート6年前に震えの右半身から採、それと今回の死体、左半身の DNA は一致率 100%。 両者は間違いなく。一体どういうことなのかし。あら、私に無断でやったってことは自覚してるわけ。昨日私に、ま、危険な真似はしないって約束も、ね、だけどダリアボートね。でもだから何なのって感じなんだけど。その名前であらゆるデータベースをテアラーに結びつきそうなものは何も見つからなかったぞ。きっと何か隠された意味があるんだよ。龍騎ならそれがわかるかも。瑞希、明日。私も今朝シンクのログを見たんだけど、知っての通り今の龍騎くんはまともな精神状。人間の記憶は改ざんされやすい。当人の精神が不安定ならなおさらよ。鵜呑みにはできないってわけ。ボスの言ってるソムニウム内の出来事は必ずしも対象者が見たままとは限らない。それでも全くのゼロから、対象者は記憶を形作った何かきっかけになる体験を。それはとにかく龍騎くんのことはあまり当てにしない方がいいと思うわ。
仮面の女？私に向かっていきなりライフルで撃ってきためちゃくちゃ怪しい女のこと。ああ、その人物のことなら相棒に記録された映像をもとに目下捜索中よ。今のところ見つかってないし、他に目撃証拠。あいつテアラーの一味。どうしてそう思うの？だって見るからに悪そうな。人を見た目で判断するのは警察官として。ちょっとユータに聞いた。あのおしゃべりが。いい年してホストが良いなんてもうやめた。もう娘みたいなこと言わないでくれ。娘？まあね。ボスに隠し子がいたなんて。隠し子じゃないわよ。ただ聞かれなかったから言わない。この話はこれでおしまい。プライベート。ところで瑞希。え？何を？それよそれ、その話。私は上司なんだから敬語使ってって。あ、そっか、ごめんごめん。そう、イエソー、イエソー。以後気をつけますです、上官が。で、これからどうする？とりあえず、独立競技場に行って。私にしか見つけられない手がかりとかある？いい？くれぐれも無茶はしないのよ。わかってるって。敬語ラジャーであります。いやいや、ボス。私はこっちよ。瑞希は知ってるわよね。うん。なん？あー、惣菜パンの味付け。よっ、社長、この子の。なんなの？そこに映ってるメンバーだから、その合わせてもらえないかな。相棒、そろそろ捜査に。話聞いてよ。当たり前だろ。今は真冬とはいえ、放置しておけば死体の腐敗は、司法解剖もしなければな。もう少し死体だったら例のあれ。お前が事件の捜査をするの何度も経験してるんだから。ああ、うむ。それじゃあ相棒さ、了解だ。というわけで、死体発見時の状況、昨夜現場の状況を隅から。何度体験してもすごいよね。でもあれ、昨夜は回る。ああ、こうなるのは初めてだったか。調査用の VR 空間を構築するとき。では始めるとしよう。一番気にかかることは、死体がどうやってあそこまで運ばれたか。昨夜言った通り、現場には足跡がなかったか。ひとまずそのことを軸にして捜査をする。何度見ても震え陣に間違いない。6年も経ってから残りの半分が出てくるなんて。昨夜も言ったが、死因は体を分子レベルで切断されている。犯人はテアラーと。確か切断面以外の外傷は見当たらないんだったよね。ああ。じゃあ高いところから叩きつけられたとかは。ありえない。そんなことをすれば間違いなくどこか損傷するはずだからな。ごく自然な骨格だな。顔に何。ちなみに体にも。つまり自分自身の顔と体。古江本人に間違いない。ここだけ温度が低くなってるね。これは比熱の関係だな。比熱？平たく言えば物質の温まりやすさ。熱しやすく冷めやすいものは比熱が小さいことになる。じゃあ私は比熱が小さい。鬼デカだろ。とにかく見ての通り、芝生は溶けた雪のせいで湿っているが、ここにこぼれている液体は水よりも比熱が小さいため低温のものとして視認されて。で、何がこぼれ。分析した。機械の潤滑剤などに広く用いられているオイルだな。機械用のオイル。
相棒、あの観客席の端っこからセンターサークル、ざっと60から70メートルって、あの死体観客席から投げ込んだっていうのは、はあ、そうすれば足跡をつけずに死体、いやいや、なんでハンマー投げの世界記録は男子で86メートル、そのハンマーの重さは16、死体の方は半身だから普通よりも軽いが、じゃあ透析器みたいな装置を使った、忘れたか、切断面以外に外傷は見や、もしも遠方から投げ込まれたのなら、そうか、フルエジンの死体がなんで今、あれ見て、このハーフウェイラインの上、白線だから分かりにくかったけど、うむ、 X 線のおかげで微妙な、これはタイヤのとバイクだとすると、前輪の後に後輪が通ることになるからタイヤだが、ここにあるタイヤ一輪の何かってことか、そういえばこのタイヤの跡どこかで見たい、芝生の中に何か落ちてる、ネジだな、芝生の上ではなく中にある、ここの芝生は丈が長いからうずもれて肉眼では見えなかったんだ、これで一通り調べ終わったな、では続いて入手した手がかりを使って、ティアラーはどうやって死体をあそこまで運ん、その謎を解くんだね、それじゃあさす、足跡がないのにどうやって運んできたんだろう、まずは死体の運搬方法から考えてみよう、どんな方法で死体をあの場所に置いたのかってこと、死体には切断面以外に、もし高所から落としたり遠くから投げ、そうだな、だとすると次は足、確かに足跡はなかったけど、それはどこ、ここだよ、このほらタイヤの跡が、つまり死体の運搬には一輪だけのね、タイヤ痕は一つだけだから、でそのロボット、芝生の中に落ちてたね、それと事件に無関係とは思えないでしょ、つまり一輪走行のロボだが、ネジとオイルだけでロボットと断定す、まあこのタイヤ痕実は見覚えが、まあいい、ひとまず一輪のロボットと仮定するとして、とにかくそいつがハーフウェイラインの上を通って死体を運ん、うん、では撮影は、撮影、よしそこの女優準備はいいか、私が監督兼キャメラマンの黒沢相棒だ、黒沢、世界の黒沢だ、あそっちか、早速キャメラを回すから気合を入れて演じてくれたま、意味がわからないんだけど、口答えするな、お前それでも女優か、警察官だよ、似たようなもんだろう、両方とも脱いでなんぼの仕事だ、両方とも脱いでなんぼの仕事じゃないよ、とにかく細かいことは気にする、お前はティアラーを演じてくれればそれ、なんいいから始めるぞ、よーアクション、我が名はティアラー、震えを真っ二つにしたのはこの私、さてと、ではこれから、もう予想外の面でそいつをどうやって、こいつを使うんだ、
このロボットを遠隔操作した。ああ、むずい。危ないところだったが、どうにか持ち直す。スカッと！特に最後の目、実際に人を殺したことがあるような、実に誤解を招くようなこと言わん。ところで、相棒も同じこと考えてたんだね。ああ、私翔馬くんの、お前、あのロボットのタイヤ。でも、そんなのありえないよ。だが、テアラーに脅迫されて。そんな、そいつをはっきりさせるには。翔馬くんはどこに？不明だ。え？なんで？ GPS がオフになっている。スマホの電源が切れているのか。で、じゃあナイルを送るのも無駄か。仕方ない、探すとしよう。まずは自宅であるエンダタクだな。それとブラフマン、松下食堂あたり。代々木公園でロボットの走行テストをしてることもあったかな。ショウマとは無関係だが、フルエは以前中央病院に入院していた。フルエのことで何か。あとは石場女子高等学校に。 HB 事件の第二の死体発見現場だね。ではまずはどこに。翔馬くん。おい、だ、なんでこたつに入ってぬくぬくしてる。いやー、寒い日のこたつは人を。そもそもこれ不法侵。大丈夫、前に遊びに来た時も留守だったけど。なんだその古き良き田舎のゆるい風習みたい。まあいい。うん、みかんを探す。一輪ロボだ。あの死体を運んだのが翔馬のロボか。一輪ロボない前はここにしまって。うん、はーい、突然ですが、もう長さ3メートルの鎖にライオンがつながれて、このライオンが食べられる草の面積は、およそ 28.27 平方メートル。正解は0平。なぜならライオンだってたまには草食べるし。そういう小学生みたいな反論。ついに見つけた。あれこそ我らが探し物。普通に足。これ喋るんだ。つうかその、意外とこういうところに引き出しに。お、水木。お前、雨のうずめの御事の洞窟内に閉じこもってしまったアマテラスの気を引くために。相棒もやってよ。なんでだよ。あ、相棒には振り乱すほどのものは。お前もじゃろかい。どこ見てんのよ、エッチ。自分で見てんだろ。なんか悪霊にでも取り。他に手がかり。みかんもなかったし。それはどうでもいい。とにかく別の場所に向かう。外寒い。お前が薄着してるのがわ。うん、いいから行く。ほら、あ、ウサリンパが働いてるフライドチキンのお店の手。いたたまれない境遇だ。
翔馬くん。うむ。あれ？キズナとライアンだな。あの二人、翔馬くんの居場所。こんにちは。お姉さま。おう、みずきちゃん。特に何かして、今日はずっと気分がすごい。そんな時、ライアンから外の空気を吸い。なんかさ、で、電話してみたら。だから、キズナッチの好きな。キズナッチのこと、盗聴器でも仕掛けてるんじゃないの？バカなこと言うな。確かに俺っちは、かつて、だが、怖い。いや、ああ、でしたらお気遣いなく。ご存知の通り、私は6年前の爆発で脊髄を損し、以来このように来るですから。もう私は、私の心を唯一自由にしてくれたダンスは。でもそれを嘆くのは欲望だって。あの爆発事件にまこうして生きているだけで幸運。キズナッチ。ちょっと昔のこと。お姉様の子。あ、今ここにいるお姉様。ああ、9歳から15歳。はい、そのお姉様ともこの公園に遊ぶ。あれは確か10歳の夏の。その時、それはお父様が汚したまま帰ったら、お父様にしか。どんな嘘をついたら怒られないか、そんなことを必死に考えていた。突然お姉様。え？私が呆然としていたら、お洗濯しようよ。ああ、水遊びついでに汚。そうですね、お姉様。水をかけ合いながら、元気がない時は。汚れていたのはお洋服だけでなく、また怒られないようにすぐにバレる嘘や責任転嫁でごまかそうとして。だけどお姉様は、どうせ嘘をつくならさらに思い切って楽しいことに変えてしまう。うじうじと悩んだり、卑屈な嘘をついたりするのは、そう言いたかったのだと思います。その後、二人でびしょ濡れ。お父様も一緒になって笑ってく。そんな昔のことを。6年前といえば、うん、あの爆破。でもね、今は全然気にしてない。いい相棒を手に入れた。うわ、相棒る。まあそうだね、おかげでむしろ賑やかになったくらいで。わーいわーい、うるさい。シュン、アイボールが。いえ、あいにくと。そっか。見てるわ。わからないから聞いてる。若い男女がこう。マルチ商法の勧誘？デートだよ、デート。まあ、キズナッチの気分転換に来ただけだし。ほら、この子、今まで何度もここで。で、もう俺たちの庭っていうかさ。ええ、当たり前だろ。いや、むしろキズナッチと一緒にいると幸せのあまり心が浮いて、成層圏を超え。前にも言ったけど、だからキズナッチに会うたびに俺。へえ、見かけによらず一途なんだね。おうよ、その証拠に。キズナッチは働いてない人は。きとにかく俺はバッキバキに稼げ。悪いな、あの時のことは。いや、み、何か。ううん、知らないんだ。私、そろそろ帰らないと。え、用事を。キズナッチ、さっきからどうも落ち着き。気のせいなのではないでしょうか。そうか、ひょっとして本当は
一緒にいるとこ。それはむしろライアン、あなたどご自身が一番分かっている。なんだよ。水木、お前の言う通り、ウィンクシンク。私には答えや責任を感じ、私に好意があるというのは本当は自責の念に駆られているからだよ。あなたにけれど私を守れなかったのは自分のせいだと。それでこんな私では、だからあなたの人生を。今のは絆はライアンの気持ちが連弁。どうした？あのさ、連続使用する、あれはバッテリーを激しく消費するから、一度使ったやりくりすればギリギリ。お前の小遣いと一緒にする。そこをなんとか。ライアンの本当の気持ちも知っておく。今回は特別に緊急用の予。ごめん、俺は君守れなかった、そのせいで。だけど俺は心から君、たとえ君がどんな姿になったとしても、何があっても俺は君のことをいつまでも、いつまでも永遠に。二人はお互いを思いや。ダメだよこんなの、ちゃんと本心を。どうやって。ちょっと今二人の頭の中を覗かそうでも言うつもりか。それに他人の色恋沙汰に口を挟むのは無理。こういうのは。相棒ってさ、今年で12歳になる。人間で言うと65歳くらいか。犬と同じにするな。とにかくライアン、ですが私のことにはもう。そんな。キズナッチ。ああ、だが我々の仕事は他にやるべきことが。ショウマ君、そういった噂は広まっているが、検証するにはまだデータが足りない。とにかくそれで、なんか君の気配がす。でもちょっとね、何か事件があった。ニュースで見たんだが、それに関する。どうして。ああ、聞く。ここ豆ちゃんの行きつけ。うん、そこは私の料理が。もちろん料理も大好き。でもそれと同じくらいにお店の雰囲気すごくホッとするから。確かに甘めは突然フラッとやって、それが終わると食事もせずに。だって私のクイズに付き合ってくれるのは、瑞希ちゃんも迷惑そうにするし。なぜ付き合ってあげないんだ。だってマメちゃんのクイズ、ひょっとして。いや、営業の邪魔にさえならなければ。二人とも仲良しだよね。なんだか親子みたい。ちゃんの両親って。うん、私が小さい頃に離婚した。私お父さん子だ。お父さんのこと。うん、
着地。ぜひそうしてくれ。ごめん、仕事で忙しく。豆ちゃんからは何度も誘われ、そういえばこのお店紹介してくれたのって、うん、確か6年も初めて玄ちゃんの料理食べた時すごく美味しくて、あんなに美味しいと思ったのは大谷の料理を食べた時以来で。瑞希。なんで？あいつはライバルだが。昨夜？昨日の晩だけど、いたのは酔いつぶれた龍騎だけで、店主が客をほったらかして一体確か味噌が切れたのに、うちはだいたい常連さんばかりだから。そっか、龍騎のやつが鏡の世界に旅立ったとか言ってたから何があったのかと。酔っ払って幻覚でも見てたん。龍騎さんの隣にいた客も、わけのわか、あそこにいるキングが目を覚ましたら俺はろうそくみたいに消えちゃうんだ。俺は本物じゃない、キングの夢に出てくるものの一つなんだ。ルイス・キャロルの鏡の国のアリスに出てくるエピソードだな。どちらが夢でどちらが本物なのか、自分の実存さえ不確かになる。おまけにその客、おかげで無銭飲食で追いかける羽目になって。全然信頼できないじゃん。そいつは常連さんじゃな。しかもとっ捕まえて戻ってきたら、あれ、さっきは買い出しに行ってたって。あ、そっか、まあね、悪いけど全く心当たりないんだ。このところ店にも来てないから。話し、彼は特立競技場の事件に。それは、私、マメちゃん、一緒に病院行こうか。大丈夫だったら、マメ奥で横に、うん、マメちゃん本当に大丈夫？うん、ありがとう。まあ本人もこう言ってる。瑞希、我々は後のことは元に任せ。じゃあ元ちゃん。ああ。